とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日もタワー3周行きます。残り3日かな、残り3日です、タワーシーズン2も。で、シーズン1の時、残り3日ぐらいが一番出たんだよね、いいやつが。なので今フィーバータイム、もしかしたら来てるかもしれません。行きましょう。今日はこの装備で来てみました。壊れたソーブレードだね。28回でもらうやつじゃなくって、結構前23回ぐらいの時のやつを取ってきました。痛みサイクルがついてるので、これなかなか強いんじゃないかなっていうことでやってみます。まあ、とにかく痛みをマックスまでやって突撃しましょう。うん、ダメージがね、1385、これに鋭利で 33% 底上げして、痛みサイクルで5倍だね。どうでしょうか強かったら嬉しいんだけどな。予想すると一気にいける。いけ、よし、早い。一発8000ぐらいか。イエーイ、一発8000。うん、まあまあまあ、そこそこだったね。やっぱりダイナモがついてたらもっと良かったんだけどね。うんうん、まあまあ、一発8000をあれぐらいの速さで打ち込むとかなり早く倒せるっぽいです。では報酬見てみようか。昨日はね、イカとかも出てるんで、チャンスは来てるとは思う。微妙。救兵か。まあまあ、お供え物としてはいいかもね。タイタンが。どっちにしてもクールダウンがない。これはまあ、いらないんだな。こうなると、旧兵を取って、お供え物にしたがいいか。タイタンもね、お供え物としては悪くないんだけど、うん、結構持ってるんで、旧兵の方にしときます。1周目ダメだったな。2周目行こう。それでは2周目行ってみましょう。やっぱ普通に来るのが一番早いわ。間違いない。で、さっきは結構防具が出てきてくれてるので、だいぶいい感じだとは思う。うん、この感じで防具が出てきてくれれば OK です。まあまあ、他にもいいよ、いいのあるからね。結構探してるのいっぱいあります。弓も探してるやつあるし、武器もある。うん、で、これアーティファクトが出ないっていうのがな、ちょっと残念だよね。アーティファクト出ればもう全部263で揃えるんだけどな。カバンの263絶対強いよ、間違いなく化け物だよ。でも出ないからね。何が来る ?2 周目。あー、2周目これ外れだな。これ外れだ。緑、まあまあ、お供え物としては緑はね、優秀だからいいけど、使えないな。闇の刀。いやー、刀は使ってる人を、俺はあんまり見たことがない。もうちょっとなんかね、専用のエフェクトみたいなのがあればいいんだけど、ただただ、攻撃の振りの遅い、ちょっと攻撃力の高い武器だからさ、よくないんだよね。じゃあ緑のローブにします。これをお供え物にしよう。3周目、ラストいきましょう。今回は発射レート上昇の3がつきましたね。これがつくと使いやすくなるんだよね。オーバーチャージがめちゃくちゃ使いやすくなる。チャージ時間が確か半ぐらいにはなるんじゃないかな。めちゃくちゃ速い、いいね。やっぱこれぐらいの速さじゃないとね、ちょっと使いにくいもんね、オーバーチャージ。
終わりだ。あ、まだか。あ、普通に殴ると結構硬えな久しぶり殴ってみたけど結構硬かったな。驚いた。あれ、あ、ゴーレムいつの間にかやられてるし、まあ、とりあえず、3周目倒しました。出てくれるかな。お願いします。あ、いや、無欲だよ。無欲できました。なんだひどいな。まあ、うん、谷の小玉を、そうだね、これをお供え物にするぐらいしかないもんな。あと全然ダメだもんな。なんだこれ、ひどいな。まあまあ、これはもうもちろんこれでしょう。うん、これをお供え物にします。はい、ということで今日もタワー3周行きました。報酬見てみましょう。この3つだね。全部よろしくない。うん、全部良くない。なので、3つともお供え物です。で、タワーが残り2日と19時間だね。あと2日、まあ約3日間か。まあこのラストスパートっていうのがおそらく出やすい気はするんだよね。シーズン1で最後のラストスパート結構出たもんな。なんで、まあまあ明日明後日ぐらいちょっと期待して回ってみましょうかね。はい。そして、シーズン3切り替わった時、生放送で攻略していきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。